昨日の公演は、あれは公演だけの配信ってあるんですかね。まだない。あ、じゃあ、もちろん1位いただき、1位、たこ焼き焼けました。ありがとうございます。初めてあのたこ焼き終わりました。ありがとうございます。そう、チャウィークリーチャート、たこ焼き焼けた記念でね、 T シャツが。そして今日はナンバトル2の中間発表がありました。すごいね、あの速報からはもうびっくりするぐらい、アンダーガールズから選抜も1週間以上ありますよね、次締め切りまで。すごい怖かったんですけど、2位で呼んでいただけて、そして票数ももうびっくり、本当にありがとうございます。めちゃめちゃびっくりしたんですけど、そう、全体的にね、本当に票数が伸びてて、本当にありがとうございます。そのもうめちゃめちゃ大変だから、投票は本当にその気持ちをちゃんと無駄にしないように、期待に応えられるように、だからこそ最終結果発表では1位になれるように頑張りたいです。何ですかね、あの別に、何ですかね、ここで1位を取らなくても NMB を引っ張っていけるよって言ってもらうことが多くて、まあ、その嬉しいんですけど、すごい嬉しいんですけど、その気持ちは。でも私はあの26枚目シングルでセンターに立たせていただいたからこそ、この投票、このナンバトル2でちゃんと1位を取って、次もセンターに立てるように頑張らないと、もうその次はないって思ってて、それがそんなことないとかそんなことあるとかそういうのは関係なくて、本当にそのぐらいの気持ちで、そのぐらいの覚悟でやってるので、ファンの皆さんも同じ気持ちになって、そのぐらいの覚悟で一緒にこの27日まで、ね、一緒に戦ってくださると嬉しいです。そうなんです、結構ね票数差があるので、ちょっとどうなるかわかんないんですけど、はい、結構今の時点で
何をとしたっけ。あ、そう、結構今の時点で速報の時は、速報の時はより結構差が開いてるので、そうなんです、結構だいぶ差があるので、ちょっとどうなるか分かんないんですけど、結果発表は。でも私は最終的にはどれだけ悔しくても絶対悔しいって言葉は言わないって決めてるので、そうですね、悔しくても本当の気持ちは言わないって決めてるんで、私的にはそうですね、うん、そうですね、まあ、ここを逃したらもう次はないって思ってるので、ファンの皆さんも一緒にそのぐらいの気持ちで戦ってくださると嬉しいです。これあれですか、ここ、あ、でもどんな結果になっても結局もうそれが自分の今までの結果なので、受け止める気持ちでいます。あれですよ、1位じゃなくてもセンターに立たなくてもとか、そういうことを言いたいんじゃなくてセンターに立たなくてもちゃんと自信を持ってとか、そういうことを言いたいんじゃなくて、はい、そういうことを言いたいんじゃないです、私は。ここでセンターに立てなかったらもう次はないって、もうこの言葉がだけです。
です。そしてね、今日は研究生公演をね、ワンセブンライブさんで実況させていただいたんですけど、サッカータンめちゃめちゃ良かったです。ちょっとすごい、もう全力笑顔で、パフォーマンスも全力でキラキラしてました。うん、入って2ヶ月って思えへん。そう、懐かしい曲多かったですよね。昨日の公演見たよ、ありがとうございます。私は昨日の公演を早く見たいんです。早く見たい、早く次の公演までに見たいんですけど、そう、次はね、9日に毎公演があります。もうレッスンも始まってて、メールで言ってたお知らせっていうのはまだまだ先でした。だからもうちょっと、ていうか普通にしてて大丈夫です。気持ちの準備も多分いらないやつですね、これは。気持ちの準備はいるかな、でも何か分からへんから。気持ちの準備はもういらへんかも。嬉しいお知らせもはいっぱいあります。グラビアなんですけど、全部嬉しいお知らせいっぱいあります。あ、そう、 S カワイイさん出させていただきます。今回ファッション、の洋服を着させていただきました。普通の私服衣装を着させていただいたので、ぜひ見てください。あ、そう、あとモデルプライスさんの記事で2021年のカパーガール大賞みたいなんで、最終決定ではないけど最終候補者に名前がありました。そう、ファッション選抜、エスカンイさんファッション選抜で、自分の私服ではなくて、今回は、前回は私服だったんですけど、今回は私服の衣装を着させていただいて、4日に結果出るみたいです。いや、
そのそうファイナリストにもファイナリストのねいろんな方がいらっしゃって、その中に自分の名前があるだけでもうすごい嬉しいので、そうね、48グループではみくりんさんと私だけでありがたいです。これも全部皆さんがちゃんとチェックしてくださってるおかげです。ありがとうございます。今年2022年だから来年発表されるんですかね、次のまだ結果出てないけど、次のそのカバーガール大賞でも名前が上がるように今年も頑張ります。1週間前より落ちてて、そうですね。え、昨日の声のアーカイブアップされてるよ。ほんまですか？見よう。今日の髪型は昨日今日は2日ですね。昨日よーいどんに出演させていただいた時にしてもらった髪型をしていただきました。そう、また私の発売情報も求めてください。はい、いっぱい。いや、今日めちゃめちゃ寝たんでめっちゃ元気です。バッチリ。昨日そう、今日めちゃめちゃ寝ました。スクショ。なぎささんのチャンネルのなぎチャンネルに2回連続で出させていただきました。1回目はインタビューをしていただいて、2つ目はスタバの新作を食べ比べ飲み合いっこしました。飲み合い食べ比べしました。ぜひ見てください。飲み比べしました。レビューしました。はい、もうめちゃめ
もう絶対この新作めちゃめちゃ飲みたくて、だから桜新作めっちゃ飲みたくて、桜を絶対飲みたくて、アイスの方白玉、そう白玉結構入ってましたよね。白玉めっちゃ気になってたから飲みたかったんで、あと渚さんはすごい忙しくて大変なので体を少しでも休めてほしいと思ってホットを飲んでもらいました。美味しかったです。ええ子やのーでなるんですかそれ。優しいんですかこれ。アイス、私がアイス飲みたかったので、渚さんにはホットを飲んでもらいました。先輩に。そう、決して、いや間違えました、決してアイスを飲みたかったわけではないです。普段はあのキャラメルクリームっていうメニューにはないんですけど、キャラメルクリームっていう飲み物をアーモンドミルクに変えて飲んでます。雲、かわいい雲、ありがとうございます。高一さん、おひな様や。はい、そうですね、メールは配信終わったら急いで書きたいと思います。ん？何かや。皆さん、ブブカさん見てくれました？ちょっと私もブブカさん撮ってきますね。よいしょ。よいしょ。ちょっと部屋が家の中でベッドって一番の敵ですよね。一番の味方やのに一番怪我させる。足でぶつかったら一番痛い。ベッド、
表紙です。嬉しい。しかも通常版です。もうずっといつもねメールではあの表紙をさせていただくたびにブブカさんで表紙をさせていただくたびにメンバー何人かでさせていただくたびにいつかソロでやりたいっていつも書いてたんですけど、ついにソロ表紙で、しかも通常版っていうのがめちゃめちゃ嬉しいです。普段普通にお店に置いてあるやつ、私はそうですね、結構ねあのリンゴちゃんヘアしてたり、あの自転車乗ってたりフードかぶってたり、あの可愛い系も元気っ子女の子みたいな感じもしましたし、ちょっとセクシーな感じもして、そうやな、この一番ドアップの2ページ、そう、見開き、あ、そうですね、6、7ページの見開き好き、そこですかね、そこも、そこと、私は、1、2、3、4、4、4、5ページの見開きも好きです。どっちも大きめ。そう、衣装がめっちゃ可愛かったんですよ。このめちゃめちゃページ数多くて嬉しい。一人で表紙&巻頭させていただいてます。窓ガラス越しのカット好き。窓ガラス越しのカットはあれですね、つたやさんのポストカードにもなってましたね。そう、インタビューも3ページでめちゃめちゃ多いんですよ。この恋と愛のその間にはのなんか解説みたいな、歌詞を読んでみようみたいな感じのあれもしてるので、ぜひ皆さんにも読んでもらって、あ、そういう読み、そういう解釈の仕方もあるんかってちょっとね、一つの曲の楽しみ方として入れてほしいんで、ぜひ読んでいただけたらいいなって思います。そう、ね、あのメンバーいっぱい出てるんですけど、 NMB のメンバーみんな、ここのもインタビュー3ページあって、かりんちゃんもインタビュー3ページあって、あとね坂田美咲ちゃんと坂下真子ちゃんのインタビューもありますので、ぜひ NMB 好きな人にもはぜひ見てほしいですし、 NMB からグラビアではあのゆずちゃんと私が出させていただいてるので、グラビア好きな方もぜひゲットしてください。はい、結構 NMB をもう本気で、そうじゃない方にもぜひ呼んでほしいんですけど、なんか同じぐらい熱い気持ちを NMB に注いでくださる方にはぜひ読んでほしいです。インタビュー、ナンバトルの崩れてた、お
年次めっちゃ配信でめっちゃ黙々とインタビューを読もうとするって良くないですね、はい、ナンバトルのあれですね、ナンバトルのグッズが出た話してましたねナンバトルのね、今回のグッズめちゃめちゃ可愛いんですよ。前回も可愛かったんですけど、パワーアップ、バージョンアップ、なんかパワーアップして、あのロンティーもめちゃめちゃ可愛いし、あと皆さんがもう、あ、待って、ロンティーもめちゃめちゃ可愛いし、ズボンもね可愛くて、そして皆さんが多分もう一番待っていたビブス、これ一番待ってましたよね多分。これもついに発売しましたぜひゲットしてください。これビブスあの名前の方がね前なんですけど、結構多分逆に来てしまう方多い気がします。これ着て公園来ていただいたらめちゃめちゃ分かります。私そう、あの去年の二十歳の生誕ティーが薄ピンクやから、あの濃い T シャツのメンバーに囲まれてしまったらね、まあでも目で分かるんですけど、自分ではでも今年はちょっと分かりやすい色にしようって心に決めました。そう、誕生日書いてる方が後ろです。多分これ届いたらね、え、逆やろってなるかもしれないんですけど、あとやっぱペンライト、青とオレンジね、ペンライトをいっぱい振ってくれたらちょっと見つけやすいです。私の話変わるんですけど、私の昨日の公演の、 あの意識してたとこは、初日の公演の時の配信を見てたらめっちゃこうかっこいい曲とかでここに力入れる癖があって、それを今日はしないでおこうって考えてやってましたどうかな、してたかな。でもあのちょっとね、ちょっと気持ち、なんやろ、なんかうんってしちゃうねんな、これこういう表情しちゃうから、ちょっとここを気をつけてましたので見てください。そう、昨日は表情を意識しました。私かっこいい曲の方が、かっこいい曲、まあ、かわいい曲もすごい好きで楽しいんですけど、かっこよくて表現をしてて楽しい曲が好きです。
だから恋と愛のその間にはめっちゃ楽しいです。嬉しい、この曲のセンター。そうなんです、恋と愛のその間にはのでね、略し方わかんないですよね。恋恋愛みたいな、恋愛、恋と愛のその間にはむずい。誰かが言ってたらそれに乗っかろうと思います。昨日はあのシーズ GO もめっちゃ褒めていただいて、これもっとやったらもっといいものになるって言っていただいたので、いいって褒め、もっといいって言っていただいて、昨日も良かったけどもっといけるって言っていただいたんで、これからも頑張るのでそこも見てほしいですし、昨日のチーズゴーもぜひ見てほしいです。そう、椅子乗るのめちゃめちゃね、ま、初日の時は結構ね怖さが残ってたんです。怖さがあって、あのそうダンスの先生にも舞台監督さんにも言っていただいて、うん、怖いんですけど、でも昨日は割と気にせずに行けました。母さんがいじってた。そう、椅子回すの結構ねむずいんです。あれえ、りーちゃんの家には椅子ないってことも言ってたん？そう、椅子ないです、家ではできへん。昨日めっちゃ緊張してた、なんか分からんけど昨日めっちゃ緊張してたな。椅子？え？あの足がついてる椅子はないです。いや、普通に公園に緊張してました。ねえ、アンジュめっちゃいいですよね。パフォーマンスがめちゃめちゃいいんですよ。全然めっちゃいい、ほんまに。グリーンフラッシュ緑のペンライト振ってありがとうございます。そう、グリーンフラッシュめっちゃ緑になってて、ほぼみんな緑にしてくれててありがとうございます。確かになんかグリーンフラッシュではメンライト緑にするのが恒例なんですよね、多分。うん、ラピスでさせていただいた時もみんな緑にしてくださってて、結構この公園は
恋は突然やってくる恋は突然やってくる公演は懐かしい曲が多くて、グリーンフラッシュもそうやし、ハイテンションもラピスでやってたし、すごい全部懐かしい。ね、ぜひね、もっとファンの皆さんにね、もっともっとクラップしていただけるように、ちょっとまだまだいい公演を作っていきたいです。めっちゃ楽しかったです、昨日。はい、恋のオーナーめちゃめちゃ結構一曲でも結構きます、うって。めっちゃね、しんどいんですけど、でもめっちゃ楽しいです。ポスター付きです、じゃん。昨日の一日さん TV もすごかったね。見てくれましたか？もうユイナが覚醒してました。ほんまにすごかったですよ。あ、間違えた。そうなんですよ、一人でそう全部のマイナス取り返してくれて、プラスにはね、目標は 12,300発だったんですけど、倍マイナス、めちゃめちゃマイナスやったんで、いつも。グッズ作成の希望が見えた、確かにちょっとだけ見えましたね。
かなかねむずいですよね。おやすみなさいね、もう寝る時間ですよね。私も最近、今日は無理そうだけど、この4日3日ぐらい、1週間ぐらい、ずっと12時前には寝てる。そういつも夜更かししてるんですけど、最近次の日が早いことが多いんで、私ね睡眠取らなかったら頭回らへんってことに最近気づいてだから寝てます。明日はひな祭り、3月3日か。お団子食べるんですか？うん、あ、そうや、あられや、こんぺいとうもや、団子も食べんねんや。あ、ちらし寿司食べた。フラッシュスペシャルさんの撮影の時ちらし寿司食べました。え、嘘ついた。って、ちらす寿司じゃない、お寿司食べた。そう、めちゃめちゃ美味しいお寿司食べた。ひな祭り、おひな祭、ひな祭り、おひな様がテーマだったんでお寿司食べました。昔公園でひなあられ配って、豆も投げてましたよね、豆まきの日に。鬼ワーストって投げてましたよね、懐かしい。え、投げてたん？そう、節分の日。え、嘘か、投げてたよな、やっぱり。そう、ひなあられも投げてましたよね。あれ、投げてないか、投げてたか。そう、袋ごと投げてましたよね、多分。わあ、またやりたいな。
豆まきだけか。節分の日だけ豆投げてましたね、袋ごと。ではでは、はい、チーム M、 そう豆まきしてました。みんなで袋で全部食べました。はい、ではちょっとランキング読みたいと思います。13位、高文大熊さん、ありがとうございます。高文さん。12位なるさん、ありがとうございます。11位、トップティーのおしょうさん、ありがとうございます。11位、目玉の親父、ありがとうございます。9位、56さん、ありがとうございます。8位、佐川さん、ありがとうございます。7位、丸ひげさん、ありがとうございます。6位、大きな M さん、ありがとうございます。5位、マイロさん、ありがとうございます。4位、こっちゃん、ありがとうございます。3位、松岡俊也さん、ありがとうございます。2位、カイト、ありがとうございます。1位、こういちさん、ありがとうございます。くまも、ありがとうございます。はい、まあね、今日は中間発表やったんですけど、そうやな、2位、皆さんは2位、そうですね、結構抜かれる可能性の方が高いですね、今の状況的には。1位との差がめちゃめちゃあるんですけど、めちゃめちゃあるから、追い越せる可能性より抜かれる可能性の方が今のところ高いです。でもこれ以上順位は絶対落としたくないので、もう次は中間発表じゃなくて最後なんで、最後の最終結果発表の1回だけなので、それでも全部決まるんで、本当にはい、私はここでちゃんとセンターをね、言ったんですけど、さっきも26枚目シングルで果たしていただいたからこそ、27枚目シングルのこの投票でちゃんと1位を、そう、いろいろね、いろんな理由があるんですけど、ちゃんと1位を取って、何やろ、見せなあかんって思いますし、これが勝負だと思うので、これでここで1位取れなかったら自分はもう無理だ、言い方が悪いですね、ここで1位取れなかったらもうセンターっていう場所には追いつけないって思ってるので、いろんな考え方があると思うんですけど、私はそう思ってこの投票に覚悟を決めてやってるので、皆さんも同じぐらいの覚悟と気持ちでやってくださったら嬉しいです。そう、そんなことないとかじゃない、そう違う、口悪いからのあれですよね、
なんか嫌な言い方しちゃうんですけど、全然そういうつもりなくて、そう、そんなことないとかそういうのじゃなくてそうだと思って、そのぐらいの覚悟でって、そう、そのぐらいの覚悟でしてくださいってことです。ミッフィーちゃん、買いますか？自分のためにも、矛盾して言っていること矛盾してて申し訳ないんですけど、でも本当に中間発表でこう順位じゃなくてこんなにもたくさん票を入れてくださったってことが本当にまず嬉しいですし、本当に感謝の気持ちでいっぱいで、なのに順位を見て素直、何やろ、悔しいっていう気持ちが出てしまうのもすごい申し訳なくて、そう、そうなんです。そのれいちゃんのためにって思ってくださった気持ちを無駄にしたくないし、期待に無駄にしたくないから、ちゃんと自分のためにも、応援してくださってる皆さんにものため、自分のためにも1位取ってセンター立ちたいですし、あとその期待に応えたいって思いますし、あとはやっぱり一回今センターに立ってるからこそ、なんでっていうね気持ちもあると思うので、絶対そう、絶対ここでセンターを取らなきゃ、もう一回今度はファンの皆さんと一緒にセンターを取って結果を出さないといけないって思ってるので、はい、自分の、そうですね、自分のためにも1位を取りたいです。そう、最近ね連続センターないんでね、はい、でした。ではでは、あ、めっちゃ話してる、はい、ちょっとメール送るので待っててください。れいちゃん、ありがとうございました。バイバーイ。